はい、皆さんこんにちは。基礎の水量情報をお届けいたします。本日は9月の17日、時刻は16時30分になります。木曽川本流は、水量は平水、水質は、クリアになっております。こちらは支流の神谷川ですが、こちらも、平水ですね。水質はクリアになっております。本日ですね、海田方面の支流に行ってきたんですけども、どこもですね、水量は、十分でした。はい、以上です。